てて全身見てもらえないの残念。かわいいダズリンさんのサポーテッドバイダズリンさんの服、くるみ夜ご飯食べてて、なんか早食い防止みたいな、え、だからなんかスリーコインズでなんかワンちゃんのグッズめっちゃね、なんかいっぱい出たっていう情報を聞いて買いに行ったんですよ。そしたらなんかその見たやつよりかは少なかったんだけど、なんかいろいろ売ってて買って、なんか本当になんか全然ご飯食べなかったのにヤギミルクをかけ始めたらすぐ食べるようになったから、早食いしてこの間えってしてたから心配になっちゃって、早食い防止のなんかあのご飯のお皿に入れてみた。そう、なんか一生懸命食べてるよ今すごいよね、いろんなグッズ。しかもなんかちょっと待って、今カップラーメン食べようとしてんの。いろんなグッズ、いちご柄でね、かわいいの。食べたかな、くるみちゃん。暴れちゃうかも。谷崎をさっき見た、え、ありがとう。そう、ちょっと告知しました今日7月もよろしくね。うん、元気になったよねえ、遊んでるじゃんお皿でえ、そのナナカとステッカー交換して、なんかいっぱい持ってたの、なんかだから交換しようって言って交換したんだけど、え、チーのステッカーももらったんだよ、あとそのストーリー載せた後にチーいっぱい持ってて、で明日お返ししなきゃお返しって何、いるのかしら、さやうさステッカーいる、いる、そう、あった、これ明日チーターにあげる、萌ちゃんにもあげなきゃ、いるのかな本当に欲しいって言ってくれたけどいるのかななんか明日2枚持ってく、だからみんなのでも欲しいのさや、でも結構1枚しか持って帰ってこなかったとか持ってくないって言ってたからもらえない、持ってく2枚。携帯の裏に入れとくんだ。食べた？美味しかったですか？暴れん坊タイムでしょ今から。もう知ってるよくるみのルーティーン。夜行性犬。トリミングだから明日。楽しみ。サマーカットは多分しない、でも顔周りの涙焼けをちょっと綺麗にしていただきたくって、ジュルちゃん、もう可愛いの、でも本当に可愛い、出来合いフ
かわいい。いや結構本当に許しちゃう、可愛くて。さや優しいかな。やばい、暴走し始めた。カップラーメンいただきます。暑いかも。あ、暑いわ。ちょっとダメ、猫舌なんですよね。なんかさ、ひーちゃんが教えてくれた方法で食べなきゃ。なんかさ、ひーちゃんがさ、あ、こうだ。うわ、作れたよ自分でも。こうやって食べればいいんだ。めっちゃ猫舌なんだよね。チュルちゃん、クッション掘らないよ。クッション頑張っても破壊できないよ、そのクッション。ふん。谷さや姉と谷さや兄に会ったことあるよ。もうめちゃめちゃ会ってる。めっちゃ溺愛してくれてて、なんか おもちゃとか買ってくれるもん。お洋服とか。なんかこの間お兄ちゃん会った時に、なんか夏のマットみたいなくれて、くるみ用の。優しい。 TikTok コメントしてきたよ、嬉しい。見てくれてありがとう。もう超出来合いだよ本当に。一番の谷崎家のアイドルだから、くるみ。ゆなちゃんしか勝たん。うん、谷崎家のヒロインかも。女の子だし。うん、十歳くまちゃんありがとう。夏だね、なんか背景も夏になってる。何してんだろう、くるみ。七夕か。あ、ゆずポン酢生きがい、嬉しい、ありがとう。ロゼのピンクトート届いた、届いた、使ってます。早速ね。ミニニアさんがさ、匂わせ、匂わせっていうのかな、してたさ、ロゼのさ新作のさ、ちょっと早く欲しい。デニム絶対買うんだ。チラ見せ。でももうそんなこと言ったらもうみんなロゼだよ、メンバー。お揃い、みんないっぱいお揃い。
ダズリンのワンピース着てる。ダズリン。うん。うん？牛。シンありがとう牛。なにこれ、あ、これか牛、ペンタン牛ありがとう。再来週は同じクラス、そうだね。夏美が今日カウントダウンしたん。パーコありがくまさいありがとう。今日も練習してたよ。うん。みんなで頑張ってます。あいつ、おいしい。シン、笑顔守ってね。あいつ、なにこれかわいい。東、会いたい、ありがとう。さやも、あ、そうだ、明日からゴンチャセブン、え、今日から、そう、え、めっちゃ楽しみ。早くセブンイレブン行きたい。激アツ。さやもお話ししたい。ノリノリめっちゃかわいい、ありがとう、嬉しい。お、ハリーの道楽、くまちゃんありがとう。なんだなんだ、話しようね。お話し会でメンチ切ってください。おいで、いっぱいメンチ切るよ。ね、インターン懐かしいよね。遠いからオンラインになっちゃうけど会いたいです。でも会いたいね。お話ししよう、オンライン、オンライン来てくれるのめっちゃ嬉しいよ、本当に嬉しい。なんか最近さ、もう秋服、え、とか夏になってないのに秋服出始めてて、ねえびっくりじゃない？うんうんうん。あのスナイデルの秋服が本当に可愛くてって感じなんだけど、あの頑張るんだ。7月4日、もうカレンダーに入れなきゃ。本当に可愛くって、でも全部ね、欲しいもの計算したらとんでもない金額だったから、さすがに本当にちょっと、本当にちょっとにしたんだけど、本当に欲しいやつだけ
にしたんだけど、ちょっと本当に可愛すぎて、2つは絶対欲しいんだ。2つ絶対買う。え、勝つね。本当にスカートとカーディガン、ピンクのやつ。そう、あとなんか他のブランドどこだっけ、どこだっけ、リリーブラウンのカバンも可愛かった。本当に本当に可愛すぎる。やっぱ冬好き秋冬好きだな。そうなの、そうなのですよ。うさぎオンライン、ねばあばも可愛いよね。わかる。なんかファーファーのなんかモコモコのカバンをファンの方がくれて、プレゼントで、なんか一生背負ってたよ去年。こうやって可愛い。みんなセンスいい。本当にありがとう、いつも。何でも嬉しいんだよプレゼント、本当に。なかなかさ毎日さ写真撮ったりするわけじゃないから、載せられてなかったりとかもしちゃうんだけど、使ってます。うん、そうやって。せいやん冬って感じする。え、嬉しい。確かに。でもせいやん夏ではないよね自分でも思う嬉しい。うん、シルバーのネックレス、それこそ今日つけてた。もうお家だから取っちゃったけど、うん、ノエミーメンバーで夏っぽいの、え、ナナカとか、ナナカ、なっちゃんとか、やっぱ夏生まれだから夏っぽい子でしょ。でもその二人の気がする。なっちゃんとか夏って入ってるしね、名前に。最近の海浜いらっしゃいの買いすぎてお話しか行きたいなって思ってるね。来てほしい。ハマってふん二人とも今月誕生日だ。なっちゃんの誕生日ヒューストンでお祝いしたのも2年前だし、このジュリーでお会いしたのも1年前なんだと思うとびっくりじゃない。ノエミーちゃんカップラーメン入ってる。え、そうなの。逆に誰が食べてるの。うっせや、めっちゃカップラーメン食べるよ確かに。鈴木に2年前、みるちゃん箱買いした。え、でさ、みーちゃんってカップラーメン食べたことほぼないみたいな。ハマっちゃったんだね。美味しいよね。な、安いし美味しいし簡単だし。本日こちらです。なんかこのカップラーメン130いくらでなんか安くなってて、待って安すぎってなって買った。今日夜ご飯130円、最高。
10歳会いたい、さやもだよ、ありがとう。冷麺、なんかもう麺しか食べてないほとんど。遊んでる。うわ、そうめん食べたい。なんかミレタンがめっちゃそうめん茹でて食べてるって言ってた。そうめん美味しいよね。くるみちゃん遊ばない、くるみ。すごい音だ。夜になると起き上がるんです。本当に昼夜逆転してる。くるみ、みんな寝てるよ。犬はちょっと没収してくる。募集してきた。ねえ、これかわいいでしょ。早食い防止お皿でかいちご、これで遊んでた。でもめっちゃ食べるの苦戦してた。今日の名言犬は寝てる。犬、くるみ犬だから寝ないよ。もう薬庫に売ってたよ。おすすめ、ワンちゃん飼ってる皆さん。つぼ？つぼった？すっごい人間っぽい話していい？あの7月になって、昨日から今日だ昨日の00時今日だのあのちょっとあんま切り抜かないでほしいんだけど、絶対な、こんななんか人間味あるアイドルでやだ。それでも好きでいてね、あのクレジットカードのあの切り替えがさ、あの変わるじゃんか。よしよしって思って、深夜にくるみのなんかもう一個のお部屋みたいな、なんかくるみが入れる お家みたいなやつと、くるみがあのくるみをこうカバンで外を出かけできるなんかジェラピケのくるみね、かわいいな。あのリードとかもジェラピケだから、母の趣味ちょっとジェラピケのカバンとこれも買って、すりこでも買って、これはあれ300円だから現金現金当たり前だけど
え、本当に母はくるみの母夜ご飯130円、やばいね。親バカ。そうだよ。何でも買う。出来合い。うん。さあ、カップラーメンの汁飲むんだ。あって飲む。ちょっと人間すぎ。聖母ありがくまさい、ありがとう。え、カップラーメンのさ、でも汁飲むの、なんか捨てるのもったいない。こんなに美味しいのに。え、ご飯入れたりするよ。美味しい。美味しい。うん。もっと人間話しても大丈夫。え？引かないですか？今キャン聞いてるから、確かに今キャン聞いてくれてたら人間すぎる会話しかしてない。うん。チリトマトラーメン、え、チリトマトにご飯入れてリッチーズかけたら最高。うん。麺、え、そう、でも結構本当に野菜とか取らなきゃ、なんかカップ麺だけじゃないけど偏りすぎてて、普通になんか免疫下がっちゃうね。でも気をつけようね、ほどほどに生活体調バランスを整えて。うん、ゆなちゃんタワーありがとう。うん、確かにカップ麺割と良い方、安いのに最高じゃん。やばい、みじん切り始まるかも。チュルタン栄養取るね。タワーかわいい、今月の。お、ヒロピーありがくまさい、ありがとう。今月というか七夕までなのかな、かわいい。うん、あの遊び始めた。カレンタとタワーありがとう。え、すごい、織姫と彦星みたいなタワー、かわいいね。料理たくさん作ってあげた。え、料理できるの？料理できるの素敵。さや料理できないから、いや、やろうと思えばできるはず。なんかお菓子とかもなんだかんだ失敗しないし。うん、あのとんでもないものができましたみたいなのは全然ない。あ、空気清浄機が吸水してくださいって。砂糖と塩さえ間違える。うー、確かに水いらないでしょ。違うよ、あの部屋を
あの空気清浄機かっこペット用みたいなやつ買ったの。ずっとくるみが来たぐらいに、あのペットの香りとか匂いとかを吸い取ってくれる天才塩分なんだっけな、なんかすごいんだよね本当に。ペットを飼ってる方に向いてますみたいな。え本当にすごい。なんか最初別のやつを買おうとしてたんだけど、あの店員さんにそうペットを飼うから、なんかすごいなんかちょっとなんかすごいなんか相談したら勧めていただいたやつが、そうとかペットの香りしない、さやの部屋に来てくれたメンバーとかお友達とかに、あのないい匂いって言われる、もはやそうなの、あれもやってるから匂いのやつも。そうそうなのよ。うん、ヒロピありがとう、マサありがとう、くのるちゃん面白いよな、嬉しい。え、でも本当におすすめ。どこのなんだろう、覚えとくね、もう一回見とく。なんか塩分塩で分解してるんだよね、これ本当に有能だから。そうすごいでしょ、いろいろあるよね。なーちゃんありがくませありがとうすごいよね、知らなかった。まんちゃんいるから欲しい。え、紹介するね今度、ちょっと忘れちゃったんだけど、でもちょっと高い、わかんない、空気清浄機のあの単価がわかんないけど、でもめっちゃいい買い物。みんな気になってる、あ、次亜塩素酸です、それそれそれ、次亜塩素酸で分解みたいな、調べたら出てきそう、空気清浄機めっちゃジャパネットしてる買ってよかったもの紹介って言って空気清浄機え、次亜塩素酸って塩じゃないの？でも塩分タブレットみたいなのを入れてなんかやってるよ。あ、パナソニックではないのは、た、わかんないや、ちょっと今度調べとく。みんな気になってる。あ、チュルちゃん落ち着いてくれた。ユミちゃんタワーありがとう。塩じゃないんだ。タワーかけます。ユナちゃん、7月1日だってやばい、あーごめんなさい早い、あっという間だった、もうこんな時間。じゃーん、ゆなちゃんありがとう、ありがとうわ。ね、待って、理由かわいすぎる。今日は夢にさえちゃん出てきたのね、たわー投げちゃったね、嬉しい。どんな夢だったの、さえのことを思い出した、好きになった、もっと
じゃあさやの夢にもゆなちゃんが出てきますように。サイン会両日当たっては楽しみ、楽しみにしてるね。一個の以上のやつかな、お話ししようね。ありがとう、大好きです、キャキャキャ嬉しい、ありがとう。ちょっとこの間さ、お話し会お休み、そう体調不良でしてしまったのもあってさ、みんなとお話しできるのがすごい先になっちゃって、本当の本当に、そう寂しい。カレンタソありがとう。カレンタソ、あ、俺の嫁も来た、違うけどありがとう。カレンタソ、じゃーん、カレンタソ、ありがとう、ありがとう、嬉しい。最近さ、なんかいっぱいショールームとかね、イベントとかオンラインとかいっぱい来てくれて、サイのことをどんどん好きになってくれてるのかなって思って超嬉しいよ。うん、島崎も頑張ろう、いっぱい思い出作ろうねタワー、 それと飛行したわ、買い方なのでねえ、可愛くて選びてくれたの、可愛い、嬉しいよ。いっぱい思い出作ろうね、一緒に頑張ろうね、楽しみ、よくありも楽しみだし、いつもありがとう、またよろしくね、わーい。あ、登録行く、嬉しい、楽しみだ、登録ドキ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 。そしてユミちゃんありがとう。ユミちゃん、ユミちゃんありがとう。お、対面通信もアルバム期間も本当に名前たくさんね、ありがとう、本当だよ。ユミちゃんが本当にそう会いに来てくれて嬉しいし、この期間でめっちゃ仲良くなれて、最後はとーても幸せです。うん、下半期もよろしくね、ありがとう。うん、思い出いっぱいね、アルバム期間本当にたくさん来てくれてありがとう、嬉しかった。ナイスティム行く、よろしくね、嬉しい。そしてラストかな、ビクトルありがとう。ビクトル、目が乾燥してる、ビクトルはね、そうだよね、サヤヤン So beautiful Thank you 嬉しい、 Very very happy ありがとうタワー、ありがたわー、サンキュータワーだよビクトルそう、なんかどこにお住まいですか、国旗がどこのだろう、これ Where are you from? メキシコ、さ、一応本当にもう全然できないけど英語習ってたからイエーイ、メキシコ、おー、メキシコ行ってみたい
おお、ありがとうビクトル、ピックアップ、ありがとう。え、メキシコの国旗覚えた、おしゃれだね、ラブあ、嬉しい絵文字タコスか、食べたい。メキシコから見てくれてるのかな、すごい、そうだとすごくない？だってめっちゃ時間違うよね。うん、嬉しい、ハッピーハッピー。だってさ、ヒューストン行ってた時にショールームとかがすっごい時間違ったよね。シャワーあんまりショールームできなかったけど、ヒューストン行った時。うん、時差すごかったもん。いやでもね、ダメなんだよ、片言すぎるし本当に。でもさや、メンバーはさやとももきゅんとなっちゃんはアメリカで住んで生きるって言われた。でもさやさ、ミレタンと同じ部屋だったんだけど、めっちゃ褒められて、さややんのなんかコミュニケーションの取り方本当にすごいよみたいな。本当に多分マジで喋れないのなんけど、なんかもうなんかイエーイみたいな、なんかノリっていうのかな、結構いいね、いけました。でも現地の皆さんが優しいからなんですけど、うん、ヒューストンで日本語しか話してない、通じるの？でも最悪はね、やっぱ今現代ですから、素晴らしい世界、あの通訳のやつ使えるけどね。え、度胸度胸、本当に。なんかで困って、なんかで困ってフロントホテルの行った時もなんかジェスチャーでねなんだっけな、なんだっけって思い出したい、ミレタに聞こう。なんか、あの、こう、なんか番号指示して、あー、ノーノーノーみたいな感じです。いや、悲しい悲しいみたいな「おお」って「悲しい」ってやってた。そう、リート、ありがくまさい、ありがとう。え、本当に、え、そうだよ、あの言葉なんか単語しか分かんないから、なんかそういう時とかもなんかすごく美味しいご飯を食べた時に店員さんに美味しいって言いたかったから、あのでもこれは美味しいですみたいなのがちょっと言えないから、そう、あの店員さんに急に話しかけて、デリシャースって言ってた。美味しいって話しかけてんの結構冷静にさ、やばいけど。じゅんさん、牛ありがとう。りょう、ありがくぶせ、ありがとう。プラス会いたい、さやも会いたい。スクショタイム。え、でもデリシャースって言ってなんか話しかけて、すごいなんかおおってなって、でなんかまたその店員さん来た時、さやにデリシャースって聞いてきてくれたの。だからもうあのね、度胸ですよ皆さんだから、あー、デリシャース通じ合ってた。スクショタイムね、谷崎よ。リンカ会いたい、さやも。13位、のりのり。13
12位リト、11位東、10位ユズポズ、9位マイチャ、8位ジュンサイ、7位シン、6位ナッチャン、5位クノルちゃん、4位ユミちゃん、3位ビクトル、2位ユナ、そして1位カレンタソウ。ありがとう、ありがとう。さやのあんまりおすすめじゃない海外での過ごし方で、なんとかなったからレイチェルちゃんあ、TikTok 見ながら寝落ちする、嬉しい。 TikTok 見てね、よかったら。ありがとう、おやすみ。うん、いい話だった、よかった。また海外でライブしたい、海外行きたい、みんな言ってる。なゆみちゃん、海外でライブできますように。ありがとう、チュルちゃんの可愛い、立ってるよこれ覗いてる、遊んでほしいんだってありがとう、7月もよろしくお願いします。7月こそインスタライブ目標でも、ショールームもたくさんできたらいいな。よろしくね、おやすみ。 TikTok 見てコメントしてね、待ってる、この後見に行く